データ、アクション、ソーシャルチェンジ。つなごう、二次ブリッジ。LGBT の声を社会を変える力に。はい、時間となりました。皆さん、こんにちは。虹色ダイバーシティの有田です。本日はランチタイムセミナー、二次ブリッジって何だろうにご参加いただき誠にありがとうございます。この時間帯ですので、ぜひ食事をとりながら気軽にご覧いただいて、そしてお聞きいただければと思います。詳しくはですね、後ほど紹介しますが、本日は昨年末に私たちが公開をしたウェブサイト、二次ブリッジについて、どのようなサイトかを紹介をしていきます。この後10分ほど動画をご覧いただきます。そしてその後は、じゃあこのサイトを自分の企業で、そして団体内でどのように使えばいいかっていうのを私たちの方からいくつか提案をさせていただきます。最後にはですね、質疑応答ということで、今回は私たちも初めてなんですが、YouTube ライブで流してまいります。なので、コメント欄にですね、ぜひ皆様から何か質問があれば打ち込んでいただければと思います。最後、時間の許す限り、こちらには回答していければと思っております。12時15分から12時45分までということで、約30分間、を考えております。また最後にですね、冒頭の最後に、アンケートについても、回答をいただければと思います。コメント欄にアンケートを記載しておきますので、こちらにから、最後アンケートの協力もお願いいたします。はい。では、動画に入る前に先に、村木さんから一言もらいましょうかね。虹色ダイバーシティ代表の、村木さんから、一言お願いします。皆さん、こんにちは。大阪からお送りしております。虹色ダイバーシティ代表の村木です。二次ブリッジについてもっと知りたいという声がありましたので、動画を作成しました。ぜひご覧いただければと思います。はい、ありがとうございます。ちなみに私は今日東京の事務所から、配信をしております。ではですね、動画を流していきたいと思います。では、よろしくお願いします。こんにちは。認定 NPO 法人虹色ダイバーシティ代表の村木真希です。私たちは大阪に本拠地のある NPO 法人で4人の常勤スタッフで運営をしています。私たちのミッションは、性のあり方、性的指向や性自認に関して格差のない社会を作ること、そしてそれを次の世代につないでいくことです。では、そのために何が必要なのか、私たちは考えました。LGBT に関する信頼できる最新のデータがいつでも確認できることが必要だと。そして、一人一人の人が自分も何かできればと思ったときに、こういうことができると。何かできることを提案しておくことが必要だと。そして、こういったデータやアクションに関して簡単に自分の身の回りに紹介できること、シェアできる、拡散できること、これが必要だと考えました。そのために私たちは新しいウェブサイトを作りました。二次ブリッジです。LGBT の声を、社会を変える力に、LGBT などの調査研究データと一人一人が参加できるアクションを紹介するサイトになっています。この二次ブリッジのロゴは SDGs、国連の定める持続可能な開発目標の10番と16番の色を用いて作りました。10番は人や国の不平等をなくそう。16番は平和と公正をすべての人に。そのためのウェブサイトです。では、二次ブリッジについて見ていきましょう。例えば、こういった図表をシェアできるようにしています。これは
渋谷区と虹色ダイバーシティで調査している全国の自治体のパートナーシップ制度の件数です。2021年の1月8日時点で74の自治体が、件数としては2020年の12月末時点で1516組が登録しています。これをパッと見でわかることができる。どこに制度があるのか、日本地図を見れば色付きでわかる。そうしたものになっています。これは白黒でプリントしてもわかるような色で作っています。で、大事なのは一番下のシェアボタンですね。このシェアボタンを押すと、リンクトインや Facebook、Twitter などでシェアすることができます。二次ブリッジに掲載しているデータをいくつかご紹介したいと思います。例えば、とてもよく聞かれる質問です。LGBT の人口はどのくらいでしょうかと。今、いろいろな調査がありますが、最も信頼できる調査としては、大阪市で行われた無作為抽出の学術研究があります。私たちはこのデータをご紹介しています。このデータによると、LGBTA だと自分がそうだとはっきり回答している人が 3.3%、決めたくない、決めていないという人まで含めると 8.2% という数値になっています。こうした図表に関しては、日本語と英語で記載していて、そして日本の旗のマークがありますから、日本のデータであるということが一目でわかるようになっています。海外のデータも紹介しています。これはアメリカのいくつかの調査研究データをまとめたものになります。2018年時点で、バイセクシャルだと考えている人は 3.3%、レズビアン、ゲイであると考えている人は 1.7%、トランスジェンダーだと自分のことを思っている人が 0.39% となっています。LGBT はメンタルヘルスが良くないとよく言われます。では、どのくらい悪いんでしょうか？これは大阪市で行われた無作為抽出の調査からのデータになります。K6 と呼ばれるメンタルヘルスを測る尺度があるんですが、そこで点数が高い人がメンタルヘルスの割合、メンタルヘルスの状況が悪い可能性が高いですね。そうすると、シスジェンダーかつ異性愛の方よりも、レズビアン、ゲイ、バイセクシャル、トランスジェンダーの方が2倍以上高いというデータになっています。LGBT の困難に関して、どんな施策ができるんでしょうか？企業で LGBT に関する施策を何らかやっているというところ。これは厚生労働省の委託調査によりますが、何らかやっているところはたった 10.9% です。まだまだ企業の LGBT 施策は不十分です。特に企業規模が小さいところ、中小企業ではまだほとんど手つかずの状況です。大手企業では 40% を超えていますが、それでも1回研修しただけであったり、差別禁止ポリシーを定めただけであるケースがほとんどだと思います。まだまだ企業の取り組みは不十分です。これは私たちが国際キリスト教大学ジェンダー研究センターと一緒に行った調査からのデータになります。LGBT 施策の多い職場に勤めている人の方が心理的安全性が高い。つまり安心して自分らしく働けるということです。心理的安全性の高い職場の方が仕事の生産性も高いというふうに言われています。ご覧ください。LGBT 施策がないというところよりも、一つあるところ、二つあるところ、施策が増えれば増えるほど心理的安全性が高くなるんですね。これは大事なデータだと思います。LGBT 施策は一回やっただけで終わらせないで、もっと積み上げていく必要があるんだという
データになります。こちらは二次ブリッジのアクションページです。何か LGBT に関してしたいと思った方ができることを並べています。例えば、署名だったり、行政のパブリックコメントだったり、一人一人ができることって実はたくさんあるんです。でも、それを一人で見つけるのは大変なことです。私たちは自分たちの得た情報で、これはみんなが参加できそうだなと思うものをアクションのページにまとめています。ぜひご活用ください。この二次ブリッジ、LGBT 一人一人の声を集めたデータで社会を変える力にするウェブサイト。この二次ブリッジに法人のスポンサーを募集しています。二次ブリッジのサイトにロゴを掲載することができます。また、従業員グループが自分たちで出したお金に企業がマッチング寄付として上乗せして寄付をする仕組みを持っている企業もあります。ぜひ自社の仕組みについてチェックをしてみてください。虹色ダイバーシティは認定 NPO 法人ですので、企業向けの税制優遇があります。関心のある方はぜひお問い合わせください。この二次ブリッジにぜひたくさんのデータやアクションを紹介していきたいと思います。それが社会を変える力になります。ぜひ私たちの活動を支えていただきたいと思います。私たちは LGBT に関してもっと社会の人に広く知っていただきたいと思っています。2020年は虹色チェンジメーカーという新書を発行しました。また、リンクトインラーニングで LGBT に関する e ラーニングも提供しています。ぜひご覧いただければと思います。虹色ダイバーシティ代表、村木でした。ご清聴ありがとうございました。LGBT の声を社会を変える力に。はい。動画をご覧いただきました。ちょっと途中、画像が乱れてしまったかもしれません。失礼いたしました。はい。二次ブリッジの概要についてですね、10分ほどご覧いただきました。この後ですね、では二次ブリッジをどのように使ってほしいかということもちょっと提案をしていきたいんですが、ちょっと村木さん、その前にやはりこの二次ブリッジを作るにあたって、ね、昨今のこの、社会情勢の変化っていうのが私たちにも大きく影響を与えた結果、この二次ブリッジができたなって私は思ってますが、やはりそうですよね。はい。企業や行政の取り組みが進むほど、やっぱりそれをやるためのファクトが必要になってきたんですね。どういう根拠でやるんですかと、LGBT について何も知らない人から聞かれることが増えてきました。その時に、こういうデータがあるんですよっていうのを簡単に紹介できるのが本当に必要だなと思ったんですね。ありがとうございます。ということで私たちはもう去年の、5、6月ぐらいからですかね、プロジェクトがスタートして半年以上かけてこのサイトをオープンしました。まだデータはですね、随時更新をしてまいりますので、追って皆様ご覧いただければと思います。では、企業や団体内でこの二次ブリッジをどう使っていくかということをいくつか提案をしたいかと思います。やはりまず一つはさっき村木さんにもありましたが、確かなデータを企業や団体内で使って、社内研修に生かしてほしいというのは強くあります。はい。二次ブリッジに掲載しているデータに関しては、二次ブリッジのロゴを入れたままであれば、社内研修で使っていただいて結構ですので、スライド等でもご紹介いただければと思っています。私たちもともと、調査研究のデータをレポートとして、ホームページに掲載してたんですが、100ページ以上あるんですね。なかなか、この中から重要なデータを選ぶのがまた大変な作業だったので、私たちが企業や行政の方に特に知っておいていただきたいデータをギュッと詰めたもの。それが二次ブリッジだと思っていただければと思います。たくさんコメントいただいてますね。ありがとうございます。ありがとうございます。
いや、そうですよね。私たちのデータの本当知っておいてもらいたいことを載せているというのが一つ。で、もう一つは、それだけにとどまっていないというのも特徴になってくるのかなと思ってます。さっきのアメリカのデータなども載せていますので、で、かつ、どういったデータを載せるかというのは、私たちの自団体の判断の中で、比較的信頼性が高いなと思っているものを載せていますので、こうね、自分で探すと今情報がいろいろありますもんね。はい。LGBT に関する調査は。いや、ネット上にいろんなデータがあるんですけど、間違ってたり古かったりするデータもたくさんあって、ある程度目利きができないと、最新の学術研究データがどれなのかってわからないんですよね。なので、学術研究者の方の協力を得て、ちゃんとソースも明示した上でデータを紹介するようにしています。学術研究者の方々はもう私たちが長年一緒にもう仕事をさせていただいている二次ボイスですね、アンケート調査に協力いただいている方々の意見を聞いておりますので、本当に信頼性の高いものを紹介できているのではないかなと思っております。ぜひ、定量的なデータが必要だということで社内で使う場合には、私たちのこの二次ブリッジのデータをお使いいただければと思います。あと、グラフィックにも私たちは力を入れております。はい。やっぱりパッと見てわかるってすごく大事なことだなと思っていまして、表とか数字でパッと示されても、感覚的にわからないことってあるんですよね。なので、できるだけインフォグラフィック、情報と絵と合わせた形で提示するように工夫をしています。はい、ありがとうございます。なので、まず一つ目は、ぜひ、社内研修に使っていただきたいというところでご提案をします。そして次に提案したいのは、もう下にちょっとテロップが出てますね。ぜひですね、一緒に活動する仲間を増やすために使ってほしいと思っています。はい。データを、社内研修で使うのもそうなんですが、じゃあ、自分の身の回りの人にどうやって紹介していくのか。データ一つ一つに我々はシェアボタンをつけました。それで、各種の SNS やメールなどでピュッと送ることができます。これが実は大事なことかなと思っています。はい。やはりこれはですね、このアライとしての活動にもつながってくるなとは思っております。アライとして何をしたいかっていうふうに考えたときに、これを SNS で共有するっていうところは一つとてもいいのかなと思います。そうですね。今、行政でパートナーシップ制度広がってきていますが、実はパートナーシップ制度のパブリックコメントなんかをやると、反対派の声が非常に数として多くなってくることがあるんですね。私たちはそれにすごく危機感を抱いています。パブリックコメントや署名など、できることはたくさんあります。それで多くの人の声を行政や企業に届けていくのが大事かなと思っています。なので、自分が何かするだけではなくて、さらに自分たちの周りの人も何かできるように、呼びかけに使っていただけるといいかなと思っています。よく私たちがオンラインでセミナーをしたりですね、活動報告会をしたときに、アライとして何ができますかっていうふうにね、よく質問を受けるんですよね。そうなんです。今まで私たちは、例えば自分個人の Facebook などで署名キャンペーンなどのお知らせをしていたんですが、そうすると、そのまとまった情報がホームページにないんですよね。流れていってしまって、まとまってなかったんです。なので、これをまとめたサイトが必要だなというのもあって、データが必要だというのとアクションが必要だ。じゃあ、それを組み合わせてサイトにしてみたらどうだろうというのが、二次ブリッジの発想になります。なので、なかなかデータを共有するっていうのにまだ抵抗があると言いますか、どう共有したらいいかなっていう人にとったら、まずアクションを共有するっていうことなら、第一歩が出やすいかなと私は思っています。なので、ぜひですね、サイトからまずシェアボタンがあるので、まず一歩何か記事をシェアしてもらえたらとても嬉しいなと思っております。そしてその輪が広がることによって、このパブリックコメントに応援が応募がたくさん出て、で、日本の施策が変わるということも絶対つながっていくかと思いますので、ぜひシェアをしてもらえればと思います。いや、本当に、例えば、この間、二次ブリッジで共有した、西宮市のパブリックコメントがありましたよね。
実際にパートナー制度できることになりましたので、やっぱり一人一人の声を届けていくっていうのがすごく大事だなと思っています。ぜひそこに、うちのサイトを使っていただいて、応援をしてもらえればと思います。そして、ね、はい、もうぜひぜひでございます。そして次の提案としてですね、次はですね、フレンドリー企業をこれを使って表明してみてはどうかっていうところです。まあ、二次ブリッジ、作るの結構大変でして、大変でしたね。データを調べて、それを見やすいインフォグラフィックにして、英語の情報もつけて、なので、結構大変でございます。ぜひ、二次ブリッジの運営をサポートいただきたい。二次ブリッジは30万円から協賛をすることができます。なので、企業のロゴを掲載することができますので、ぜひ、ご検討いただければと思います。二次ブリッジの運営をサポートしていただければ、実は私たちのデータってよくメディアで使われてるんですね。メディアで二次色ダイバーシティによる何々だというデータが出てくる。それで検索した人が二次ブリッジを見てくれる可能性は高いんじゃないかなと思います。まあデータを積み上げてシェアしていくという、まあちょっと地味な、活動かもしれませんが、でも LGBT に関して施策を社会に広げていくために欠かせない活動じゃないかと私たちは考えています。ありがとうございます。本当にね、おっしゃる通りで私たちのデータというのは様々な各方面で使っていただいております。それがまだ認知度は低いんですが、この二次ブリッジを使って今後ここをベースにデータの発信をしていきたいと思っておりますので、その際にクッとこうスワイプしたら企業名のロゴが載っているなどっていうのは本当にフレンドリー企業の第一歩につながるのではないかなとは思っておりますので、ぜひ、一度お考えいただければと思います。付け加えるとすれば、私たちは、企業や行政と一緒に共同調査もたくさん手掛けています。もし、自分たちの会社がビジネスをしている分野で、一緒に何かできることがあれば、それも積極的にお声掛けいただけると嬉しいです。あとはあれですね、私たちが毎年行っている二次ボイスというアンケート調査などもですね、そういった調査関係でもぜひ企業協賛は募っております。皆様と一緒にですね、調査ができればなと思っております。ぜひぜひ。はい。あとですね、ちょっと少しだけ、もう少し聞いておきたいなというものがあるんですが、社内とか団体内において、このデータをどういうふうに使っていくかというところですね。定性的なデータだけではどうしても説得材料として、弱いっていうことも、場面場面によってはあるかなと思います。そのような時に私たちのこの使いやすいデータを定量的に示すことによって、例えばこの上長が、それを聞いてくれて一緒に賛同してくれるであったり、そういった動きにもつなげてほしいなとは思っております。はい。LGBT 施策があればあるほど、自分で自由に気持ちを発言しやすい、心理的安全性が高い職場だというデータがありましたが、データと自分の実体験、会社がこういう施策をやってくれたことで、本当に安心できたんだとか、周囲にカミングアウトして、すごくサポートしてもらえたんだとか、そういう実体験が両方あることで、説得力が増します。で、それは社内の施策を進める上ですごく重要になってくると思います。データとそれぞれの人のストーリー、それを組み合わせて会社や行政を動かしていっていただければと思っています。私たちがサポートできるのはこのデータの部分ですね。ありがとうございます。今私たちは4つのものを提案させていただきました。1つ目はぜひ社内研修に使ってください。そして仲間を増やすためのデータとして使ってほしい。一個人としてあらゆる活動として使用してほしい。そして最後はフレンドリー企業を表明するのに使ってみてはどうかということを提案をさせてきました。有田さん、なんかご質問が来てますね。はい。そうですね。質問の1点、話してまいります。LGBT 施策と心理的安全性との関係性ですが、施策の数の観点だけではなくて、施策の内容と心理的安全性との関連性について研究があれば知りたいというところですね、まずは。はい。これ実はですね、我々も詳しく分析はしておりません。
生データに関しては、東京大学の、データベースに、アップしておりますので、関心のある方はぜひ見てみてください。ただ実は、どんな施策が有効かというのは、社内のカルチャーにもよるのかなと考えています。研修からやる方がいいのか、トップダウンで宣言する方がいいのか、というところで、ちょっと会社によって違うかなと思っているところになります。ただ、普遍的なところで言うと、まずやってるのは、やっぱり差別をしないということの、成分規定を作るということと、研修の機会を作るというところはあるかなと思います。ご質問ありがとうございます。なので、もう一つね、この後に続いてますが、どのような施策を優先して取り組んだ方がいいかっていうのに関しても、もう本当、個々人や個々企業によって異なってくるというところですね。そうなんですよね。はい。どの企業も同じ答えになってしまったら、我々コンサルとして仕事なくなっちゃいます。村木さん、だいぶ汚い意見ですね。いや、でも、どこからやるのがいいかは、やっぱり企業によって違うかなと思います。はい。なので、私たちもやはり、何から始めたらいいですかって言われたときには、企業のカルチャーであったり、他のダイバーシティ施策の推進度合いとかですね、様々なものを考慮した上で、じゃあこれからできるんじゃないですかっていう提案はいくつかさせていただいてます。はい。ただ、自分の上司がなかなか動く気配がないなと思うのであれば、例えば、私の本とかを買っていただいて、さりげなくちょっとデスクに置いとくとかしていただくと、なんでしょう。きっかけにはなるかなと思います。ありがとうございます。最近はニュースだとかドラマの話なんかもきっかけになりますよね。最近は本当ドラマ、映画、様々なLGBT 作に関してのドラマができてますからね。なんかご質問が来てますね。はい。もう一点が、裁判傍聴の際、予約などが必要かということですね。多分あれですね、裁判傍聴というのは今、全国的に起こっています同性婚に関する裁判のことを指してらっしゃるのかなと思うんですが。はい。これに関しては、今、新型コロナウイルスの感染拡大を受けて、裁判所によって状況が違うようです。マリッジ・フォー・オール・ジャパンのウェブサイトなどで最新の情報を収集して行かれるのがいいかなと思います。本当は予約などは必要ありません。ただ、今の状況からすると、ちょっと裁判所によって対応変わってくる部分があります。というお答えになります。はい。ありがとうございます。応援しますと、ありがとうございます。嬉しい。村井さん、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ではですね、もう間もなく時間となりますので、最後ちょっとそれぞれ締めとして挨拶をさせていただければと思います。まず私の方からですね、今日は皆様ランチタイムセミナーご参加いただきまして誠にありがとうございます。冒頭ですかね、今申しましたが、私たちは昨今、去年からですね、今までオフラインで研修していたものをオンラインに移行して、で、それにおきましても、これまでと同じように結果にインパクトをもたらせるようにということで、あとは私たちのね、カルチャーもありますが、Zoom とか Teams とか Meet とか、こういった YouTube ライブも今回初めてなんですが、IT いろんなものを駆使してやってまいりました。これからもですね、様々な、オンラインツールを使って挑戦して、かつ、これまで通りの、結果を残していけたらと思いますので、ぜひ皆様よろしくお願いいたします。ありがとうございます。今なんか質問が、投資者以外の人に与える前向きなデータなどはありますか？実は施策を進めれば進めるほど、みんなが発言しやすくなるっていうのは一つ大事なデータかなと思います。あれ実は LGBT だけじゃなくて、LGBT じゃない人にも効果があるんです。ですので、それは前向きなデータかなと思っています。私から最後のご挨拶です。明日、明後日はバレンタインデーでございます。バレンタイン。はい。私もパートナーに早速チョコを買っておりますが、同性同士の結婚を求める結婚の自由をすべての人に裁判が起きてから2周年でもあります。マリッジフォーオールジャパンの方で、オンラインイベントをするそうですので、関心のある方は、チョコをかじりつつ見ていただければと思います。はい。ありがとうございます。本当にこの形式で虹色ダイバーシティでイベントするのは初めてだったんです。
我々もドキドキしましたが、お付き合いいただいた皆様、本当にありがとうございました。お仕事中の方は、午後も一緒に頑張っていきましょう。はい。ということで、第1回はこちらで終了といたします。また、第2回、第3回と、今後も予定していますので、気軽にまた皆様ご参加ください。はい。では、以上となります。皆様本日はご参加いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。